はい、皆さんこんにちはでございます。お久しぶりです。さあ今日なんですけど、もうすでに見てもらってると思うんですけど、久々のデジタル、そして久々の煉獄さんをまあ書いてる最中ではあるんですけど、まあ僕デジタル超初心者なんですよ。練習ねなかなかしてないんでまあ難しいのよねデジタルね。まあそんな中、僕みたいなデジタル初心者でも今回まあ煉獄さんを使った商品紹介したいんですけど、結構ね書きやすかった商品なんですけど、それがですねこちらです。 A スペンです。こちら AP1060 という製品なんですけども、まあ、結構このねデザインはねいいよね。はい、で中身なんですけど、こちらの本体でこの白の枠の中で、まあ、お絵描きするわけなんですけど、ここに8個ボタンがありまして、これはいろんなショートカットを割り当てることができます。こちらのペンもボタンがねここに2つありまして、デフォルトではこちらは前がね消しゴムに変換、消しゴムペンの切り替えになってます。あとこっちがよく分かってません。で思ったよりですねペンがねすごく軽いんですよ。で太さも僕すごくね好きなシャーペンの太さがあって、昔よく使ってたペン、あ、シャーペンとすごく似てて、太さもすごく使いやすいですし、軽さも疲れにくい軽さになってますので、これはすごくいいなと思います。こちらどのようなご用件でしょうか。これはですね、ホームページにアクセスすることで保証がですね延長してくれるというふうなカードとなってます。親切ですね。はい、あとこちらまあ手袋ですよね。まあ、ちょっとね汗ばんだりとかするときにねタブレットにねペタペタつくので、それがないようにっていうことですよね、きっとね。手袋です、親切ですね。はい、であとどれ行こうかな。はい、先ほど紹介したペンの返し印となってます。結構ねすぐ先がね減ってきたりとかするので、まあこんだけの返し印がねついているのはすごく助かります。2、4、6、8本ついております。あとその返し印をね取り替えるのにすごく便利な毛抜きじゃないですよ、はい、こちらのがついております。はい、親切ですね。であと USB ケーブルなんですけども、こちら USB ケーブル、こちらがパソコンに差し込む普通の方の USB サイズになってまして、こちらがこれマイクロ USB でいいかな、こちらと同じデザインのサイズの規格になってまして、これが、こちらの USB と同じ規格やったらもっと扱いやすかったんちゃうかなっていうふうに思ってるんですけども、こちらが本体の方に差し込む側でございます。でこのペンタブなんですけど、スマホと、タブレットでも使うことができるので、こちらのね、大きい方のタイプ A ですか、この USB に、差し込むことで変換器としてこちらを使ってスマホやタブレットで使用することができるということで、こちら1個ずつついてるんですよ。すごく親切ですよね。でですね、あのこちらなんですけど取扱い説明書となってます。ちょっとね分厚いかなと思いきや、いろんな、言葉で説明つけてくれておりまして、これもまた親切ですね。すごくねペンのね当たる感触といいますか、書き心地がね柔らかくてすごく僕はやりやすかったです。このペン先がね沈み込む感じなんですけど、これがね思ってたより硬くなくて書きやすかったなっていう風に思います。